ちょ、結構迷ったんだけど、朝日来ました、幡ヶ谷。やっぱ安定かなと思いましてね。ということで、今日も著名ダルのみ、一日に使える著名ダルのみ、ジャグラーという台の、まあ、その前に座って、前にあるボタンをトントントンと押していきたいと思います。ということで、抽選行ってきました。ダメだね、16人ぐらいしか並んでなかった。16番。まあでもこっち来てよかった。あの多分下北の方と迷ってたんですけど、多分向こうは50人以上いるんで競争率高い、抽選ゲーになっちゃうんで、まあこっちはね多分抽選こんな感じで悪くても全然座れるんで。ということで、狙い台、まあ、今日はね、5のつく日は圧倒的にハッピーです。あ、寂しい。うまっ、うまっ。ブドウはいい、ブドウはすごくいい。当たんねえなあ。ただハッピー、どうだろう、まだ全然わかんないけど、みんな200ゲームぐらいしか回してないけど、でもガッツガッツいってる当たってるやつはまだないな。残り半分ですね。まあ1万円高設定6だったとしても全然1万円最初に飲まれること全然あるんで、でもっと言うと1万5000円まではね、全然6でもガッて下がることあるんで、まあ、全然わかんない。残り半分いくよ、頼むぞ。今日だけは ブーストしかないだろう。
どうだけめっちゃいいね。ぶどうだけ設定8ぐらいあるけど、ぶどうだけ引き強になってる。気持ち悪い。もうあれ使うしかないでしょ。いやでも今あれ使っても、でも使うか。これ使わなかったらいつ使うんだよな。ブドウでマジでギリギリ繋いでる感じ。いやこれ設定判別ツールでも1か4なんだよな。まだ1000ゲームだから全然わかんないけど、6で一番悪いところの1000ゲームこう抜いたらこんな感じになりそうな感じはあるけど、いや1であんなブドウ出るか。ブドウ本当に設定9ぐらいあるんだけど、今1000ゲームで 5.4 ってやばくない？いやーこれ4頃4とかをであってほしいな、最低でも。いや下であんなブドウ出ないだろ。でもマイジャグでこの前めっちゃブドウ出てる時ブドウだけだったんだよな、引き強。結局俺がやめた後ガーッと落ちてきたから、いや全然ブドウだけの引き強っていう可能性あるんだよな。でもまあしょまだ持ち玉あるから、追加投資1000円でそこまで行ってるから、じゃあなくなるまでやる。なくなるまでとりあえず。いやー どうなんだこれ。いやわかんない、こっから爆発する可能性あるから頼む。店のジャグラーの中で一番だよ、ブドウだけ。いやこれ設定1のブドウだけ引き強なの、それが4以上6のボーナス引き弱、しごろとかの4のボーナス引き弱の可能性あるけどね。いや1500でも吹かないかまだ。いやー持ちメダルもちょっともうあと100枚ぐらいですね。いや1でももっと光ってね、1だったとしてもあと3、4ペカはしてるはずだからね。合算240とかで頑張って。We'll be right back.
1じゃん。1だわ、確実に1だわ。ブドウの引き継ぎだよ。さ、ブドウの引き継ぎってなんだよ、気持ち悪いな。いやだからこんなんだからさ、あのカチカチ君とかマイナスになっちゃうな。使わなければ、もう使わなければチョメダル500枚飲まれた時点でも帰って、いや残り5000円あるけど、もう1万5000円飲まれた時点でもう設定6で高設定はもうね、これ以上飲まれるともう登ってこないんだよな、ほとんどの場合。このままブドウが収束して、あ、結局設定1でしたみたいな確定させるか、それかカレイド今から行くか、遠いな、めんどくせえな、1確定させるか。あ、もういい、1確定させる。ピザの日ですね、今日はね、うん、食べよう。はーい、はい、ちょっとわざとらしかったか今のは、うん、無職の現金なめんな。なあ、1万昨日5000円、今日1万、チョメダルも500万。実質2万。まあでも今2時なんで、まあ2時に帰ってこれた時点で、勝ちかな。だちょっと今日は、すごい日差しが強くてね、ちょっと日焼けしたんで、日焼けできたということで、実質勝ちかな。何が実質価値だよな。何が実質価値なんだよな。正式に勝て。いや。は？最終データ。合算、2051ゲーム回して合算256。は？設定1で普通に当たってたら合算160分の1。1でも。何設定1の下振れしてんだよ、お前。
壊すよ。ねえ、設定1の下振れはダメだよ。いや、だった、1だったとしたら、武道だけ。武道は全ジャグラーの中で1位ですね。どう考えても。で、2000ゲームで武道 5.63。あ、ちょっと下がってんな。え ?6 月のジャグラーの出資、現金マイナス38,000円。チョメダルマイナス851枚。まあ、実質マイナス55,000円ですね。勝率 30%。 まあ下振れだよね。下振れです。はい。4月プラスメダル5411枚、5月7834枚、で6月マイナス851枚。下振れです。圧倒的な下振れ。まあ来ると思ってたよ。ああ、そんなね、毎回10万勝ち、月10万勝ちをどんどんどんっていけるはずないよ。どう考えても。うん。で、ジャグラーと一緒で、やっぱ、その日こう、設定高いやつ打ってたとしても、500余りとかすることあるじゃないですか。それが今、今月来てるっていう。今月こうぐーって、500余りのやつが来てるだけで。うん。うん。やば、やばくないですか。いただきます。やば。うまっ。もうブドウは信じない。もうブドウは信じない。なんかこれ変えてる時点で勝ち。積もっちゃったらだってもう閉まってる。この時間に変えてこれだからこそこれ変えてるからね。うん。うん。いやー、コーラブースト効かなかったか。今までちょっと高設定を打ちすぎてて、またもう高設定積もっちゃったよみたいな、そんな感じだったけど、この1ヶ月はちょっと全然積もれなすぎて、うん、やっぱこういう時期ないと、うん、ダメだから。ずっと確実に勝てるゲームなんて全然楽しくないからね。こういう時期があるからこそ積もった時よしってこうなるんですよね。で、あとちょっと4月5月勝ちすぎてて、ちょっと飯まず動画みんなにお届けしすぎちゃってたんで、一回こういうね、時期の動画もあってもいいかなっていうね。うん。飯うまでしょ?うん。だから負けました。みんなを喜ばせられるし、早くに帰ってこれたし、コロナ変えてるし、勝負に勝ってます。試合には負けたけど、勝負には勝った。うん。